トレイの洗い方です。まず見た目に汚れがついていたら初めにブラシで洗います。でスポンジの硬い方でまず表面、縁と四隅を洗って裏面を洗います。そして水ですすぐときは手でなでるように流します。この時またここに汚れがついているようでしたらブラシで洗います。それでも取れない場合はピンセットでこすり取ってください。バキュームの洗い方です。まずチップとパイプを外していただいて、入り口付近を洗います。そして表面を洗っていただいて、内側部分は指でこすり合わせるように洗います。そしてパイプ部分はこの十字のところに注意していただいて、何かついているようでしたらピンセットで取ってください。そして片側ずつ洗い、表面を洗います。すすぐときは両サイドから流していただいて、チップもまたこすり合わせるように洗ってください。それでも中に汚れがついている場合はこちらのブラシで洗ってください。ミラーの洗い方です。まず鏡部分は柔らかい方で洗っていただき、柄の部分は硬い方で洗います。そしてすすいでください。はい、曇りが取れない場合にはこちらから取り外すことができますので回して取ります。そして新しいものに取り替えることができますので取り替えます。ピンセットの洗い方です。スポンジの硬い部分で挟んでいただき先端を洗います。そして柄の部分を洗います。この先に汚れがついている場合は、ブラシをかけていただきます。それでも取れない汚れの場合は、ピンセットで、こすり取るかつまみ取ってください。そしてすすぎます。単身の洗い方です。まず汚れを見ていただいて、先などにセメントがついていたりすることが多いので、ブラシで洗っていただきます。あとこちらの接合部の部分とこの取っ手もよく洗ってください。それからスポンジで、カーブに沿うように洗っていただきます。そしてすすぎます。タービンバーを下げてきた時にこのように汚れがついている場合はまず、金ブラシで洗っていただき、それでも取れない場合はバー同士をこすり合わせてください。そして外れてきた汚れをピンセットで取っていただきます。
そして汚れを取れたかどうか確認をした後に超音波洗浄機へ入れてください。腫瘍スケーラーの洗い方です。まず汚れを確認していただいて、先端に汚れ、血液などがついているようでしたら、ブラシで先端のカーブに沿うようにブラシをかけます。それからこちらのスポンジでやはりこう沿って洗っていただいてすすぎます。汚れのついたストッパーの洗い方、こちらのプローブや少ない器具、汚れのついた器具のところに入っていますので、こちらから取り出し汚れを確認してから洗います。ストッパーの洗い方です。このように付着物がついているときは、ブラシでまず落としていただきます。ブラシでも落ちない汚れがある場合はピンセットなどでこすり取るかつまみ取っていただいて、それからスポンジで洗います。そしてすすぎます。基本セットのパックの詰め方です。まず、詰めるときに汚れがないか見て詰めていきます。バキュームと、チップを入れて、あとミラーもこういうところに汚れがついているので、詰めるときにチェックして曇りもないかを見ていただきます。ピンセットもこの先の内側をよく確認していただきます。で、あとは単身も先端とこの汚れやすいところをよく見てください。こちらで完成です。